プロなら1ミリも知らないリバース1999のキャラ、ヒントだけで完璧に書ける説。はい、ということで今回はブルーポックさんからのご依頼でリバース1999っていうゲームのミリシラチャレンジをやっていこうと思います。今回ミリシラチャレンジをしていくリバース1999は謎の現象ストームによって時間を遡ることを繰り返すファンタジーで、洋画を彷彿とするような世界観、20世紀の雰囲気を新たな感覚で味わえるおしゃれでレトロモダンな世界観のゲーム。登場するキャラクターは多様な時代背景や国籍を持つ人物たちで、ちょっとね怖いような怪奇的なキャラクターもたくさん登場するということです。10月26日配信開始ということなので、ぜひ概要欄のリンクからゲームをチェック、公式 SNS で最新情報をフォローしてみてください。あ、それとね、ミリシラチャレンジっていうのは僕がね現時点では全然知らないキャラをいただいたいくつかのヒントだけを元にキャラクターデザインをしていくっていうチャレンジのことです。デザインはね、もしかしたらいい感じに近いデザインになるかもしれませんし、全く間違っていて完全に外れちゃうかもしれません。ですが、プロのイラストレーターがどんなことを考えながらデザインを進めていくのか、僕の頭の中を知っていただけると思います。さあ、この時点で全くそれ以外は分かっておりません。マジでね、そのぐらいしか情報がない状態なんですが、早速チャレンジしていこうと思います。それでは早速行ってみましょう。一人目のキャラクターはこちらのキャラです。はい、ということで最初はササビというキャラクターですね。いただいたヒントはこちらです。うひょーを口にする貴族令嬢、常識外れな麻薬師、お金の使い方がめちゃくちゃすぎる、かっことにかくお金の使い方がめちゃくちゃすぎる。はい、なんかね、お金の使い方がめちゃくちゃすぎるってなぜか2回書かれているので、いやもうそりゃもうめちゃくちゃなんでしょうね。貴族令嬢ってことなので、まあ、さもありなんて感じですが、なるほど、貴族なんですね。ただね、このヒントすごい難しいのが色のヒントがね、まるでないんですよ。これはね、僕への挑戦状だと思いますので、絶対に当ててやろうと思います。いやね、色なんてね、直接聞かなくても大体わかっちゃうんですよ。こっちとらね、プロですから、プロ。ええ。まずね、キャラクター性についてなんですが、早速気になるヒントがあります。うひょうを口にする貴族令嬢。貴族令嬢でね、うひょうって言っちゃうような、ちょっと風変わりな性格の持ち主ってことなので、僕がね、この時点で思い浮かべたのは、100万点バラサロメですね。はい。貴族とはいえ、かなり癖の強いキャラだと予想します。でね、癖の強さっていうのは、実はすごくキャラクターの見た目を決める上で重要なポイントです。いいですか?よく覚えておいてください。サロメさんもそうなんですが、癖の強いキャラってね、末端を肥大させがちなんです。まあ、例えばね、ヤンキーだったら巨大なリーゼントにしてみたり、魔術師だったら、でっかいね、ツーンと立った帽子をかぶっていたりしますよね。それで言うと、癖の強いお嬢様はどこを肥大させるかっていうと決まってます。それはね、縦巻きロールなんですよ。っていうことでね、ササビーさんは巨大な縦巻きロールを持ったキャラクターです。はい、間違いございません。いやー、びっくりしたでしょう、ブルーポックさん。僕ね、分かっちゃうんですよ。それとね、お金の使い方がめちゃくちゃすぎるってことなので、きっとどこに行くにしても身だしなみにはこだわっているはずです。普通はね、バトルに赴くときにはそれ相応の動きやすい格好、汚れにくい格好をするはずなんですけど、そこはね、やはり貴族令嬢ですから。うひょー、貴族たるもの、いついかなる時にも優雅でなければいけませんわーってな感じでね、着るものにはかなりこだわりを持っているんじゃないかと思いますね。僕の中ではね、貴族っぽさって言ったらこの大きなヘッドドレス、これはね、外せないところですね。はい、全体をグレーで塗ってボリュームを確認していきます。グレーを塗るだけでも十分ですが、全体的に濃くする部分を少し暗めのグレーにして、明暗のバランスまでこの時点で確認できると最終的にはいい感じに仕上がります。さて、当たりが取れましたので、ここから下書きを薄く透かしながら線画を描いていきましょうか。ざっくりと描いた下書きからさらに想像を膨らませて、キャラクター性を深掘りしていくよ
妙な作業です。いや、下書きの段階でね、ある程度性格まで想像しながら書いているんですが、線画をちゃんと書くとキャラクター性がね、よりはっきりと立ち上がってくるっていうか、命を吹き込まれて背景にあるストーリーまで想像しちゃいますよね。リバース1999はストーリーにもものすごく力を入れているということです。リバース1999の世界は1999年12月31日、23時59分以降、時が進むことなく時間が巻き戻ってしまった世界。建物が溶け始め、雨が空へと昇り、人間までもが消えていく。やがてその時代すべてが消失してしまう不可思議な現象、ストームの到来によって世界は時間速攻を繰り返しています。主人公の少女ベルティはストームの影響を受けることなく時代を渡り歩いてきたタイムキーパーという存在です。彼女は物語開始時点ですでに多数の時間を遡っていて、消失してきた数々の時代を記録し続けてきました。そんな彼女がストームの秘密を探るためにアルカナムなど特殊な力を使える仲間を集めながら時代を巡っていくっていうストーリーらしいんですね。時代を巡るってね、ちょっと聞くだけでもワクワクしちゃいますよね。さあ、線画が完成したので着彩に進んでいきましょう。はい、それでね、色がな、色のヒントが一個ももらえてないんですよ。はい、でもね、ヒントが全くないと思えて、実はよくよく見ると気づくっていうパターンあるんですけどね。今回は、あ、これ多分使えるような気がする。常識外れな麻薬師ってやつ。麻薬師ってことなんで、字からね、イメージするのはなんか危ない実験を繰り返す感じ、まあ、ついついね、魔術師のようなおどろおどろしい感じをイメージしちゃうんですけど、でもだとすると多分ヒントとしてはね、素直に魔術師って書くと思うんですよね。でもそう言わずにあえて麻薬師って言ってるぐらいなんで、多分僕はこの子は薬剤師、回復薬、まあ、薬回り的にはね、ヒーラーだと思うんですよね。で、ヒーラーって言ったらカラーリングはほぼほぼ決まっています。緑か青で相場が決まっていますので、そのあたりのカラーリングを印象的に取り入れていこうと思うんですよ。で、どこに緑や青を取り入れていくかなんですが、まあ、普通はね、服に取り入れるのがオーソドックスなスタイルです。まあ、ただね、この子は癖強キャラだということを忘れちゃいけません。癖が強いキャラクターってことは奇抜な印象を与えなければいけませんので、その場合には髪の毛、ここにね、思い切ったカラーリングを取り入れるのが効果的です。髪の毛を青と緑の中間ぐらい、ミントグリーンにしていっちゃいましょう。奇抜なヒーラー感が出てきたような気がしますよね。キャラクターも立ってきましたし、なかなかいいんじゃないでしょうか。全体に陰影を追加して、キャラクターの立体感をアップしていきましょう。陰影を追加すると、布の柔らかさ、ふわっとした感じもより表現することができますね。あ、ただね、ここで気づきました。薬書くの忘れてたー。はい。いや、うっかり失念しておりました。サザビーさんにとっては、お薬。これがね、一番のアイデンティティなはずですから、絶対に忘れちゃいけません。まずは、腰のベルトにね、いついかなる時にでもお薬を調合できるように、様々な薬剤が入っている試験管をですね、これをぶら下げます。そして、この持ち上げたスカート、普通のね、貴族令嬢であれば、このスカートにはお花とか積んでね、ほら、ご覧になって、綺麗なお花ですことよ、なんてね、言うんでしょうけど、サザビーさんは違います。ほら、ご覧になって、今日も素敵なお薬が調合できましたよ。あなたにはほら、この薬剤がよろしいんじゃないかしら。ご覧なさい、効果てきめんですわ。うひょー、全回復ですわー、みたいにね。まあ、非常にやかましいんですけど、そんな感じの癖の強いやりとりを繰り広げるんじゃないかと想像します。でね、その薬剤をどこから調達してくるのかというと、彼女の趣味はガーデニングですから、広いお庭で育てているあらゆる植物から抽出した怪しげな効果のある薬剤を使ってですね、オリジナルな回復薬を調合しているってわけなんです。背景にはたくさんのお花を書き入れつつ、薬の回復効果を表すポワポワエフェクトを追加していったら、うひょー、全回復ですわ。プロなら1ミリも知らないリバース1999のキャラ、ヒントだけで完璧に書ける説、斉藤直樹よぞサザビーちゃんのイラスト完成です。なんか今回異様に体力使ったな。
どうだろう。まあ、そこまで離れていない自信はあるんですけどね。いやでも、途中で妄想膨らませすぎちゃったからな。あんま自信ないな。うおー。毎回ドキドキする瞬間なんですが、正解見ていっちゃいましょう。正解のサザビーちゃんはこちらです。なんか結構いろいろ突っ込みどころあるけど、大体大枠合ってない？まあ当然か。まあ、貴族令嬢って言ったら割と近い感じにまあなりますからね。いやでも、縦巻きロールと帽子が当たってたのは、これ結構褒めてもいいんじゃないでしょうか。あと、あ、うわ、ここ見て、ここ。試験管。試験管合ってた。やば。めっちゃ嬉しい。いや、絶対あると思ったのよ。いや、だって、麻薬師だもん。試験管ぐらいね、ぶら下げてますよね、絶対。わ、でもこれすごい。この帽子をまとめるリボン。このデザインはね、めちゃめちゃインパクトあるし、絶対思いつかない。このデザイン一つで個性的に仕上げているのがセンス感じますね。ごきげんよう。私、ラザビーと申しますわ。私にはボディーガードが必要ないと言ったでしょ。サザビーは天真爛漫なお嬢様。メインストーリーに登場する主人公チームの一員で、洞察2以降で立ち絵もイラストもイメージがガラッと変わる特徴的なキャラ。ミス・モアスさんは、私が作った栄養ポーションのレシピはまだ普及できないとおっしゃいましたの。大丈夫、いつかきっとみんなのお役に立てると信じておりますわ。はい、こんな感じでとっても研究熱心なお嬢様みたいですね。頼りになりそう。星6で最高ランクのパーティーに不可欠な超強い回復キャラとのことです。10月26日の配信開始から限定アップガチャがあるのでゲットのチャンスですね。さあ次行きましょうか。次は男性キャラですね。気合を入れて予想していきましょう。次はこちらのキャラです。はい、次はナイトっていうキャラクターですね。名前というよりかは職業なので謎めいているキャラクターっぽいですね。はい、ヒントもいくつかいただきましたよ。ナイト、首なし騎士、中世貴族の気品を持つジェントルメン、めちゃくちゃエロい。ちょっと待って、首がない。マジか。首がないのに気品漂うジェントルマンでめちゃくちゃ色気があるんですね。うわー、難解。いや、まあでもね、僕知ってます。首がない騎士っていうのは要するにデュラハンですよね。デュラハンっていうのはアイルランドに伝わる妖精で、死を予言したり執行しに来るような恐ろしい存在ですね。まあ、ただね、一見恐ろしそうなデュラハンですが、ナイトはですね、気品漂うジェントルマンで、かつめちゃくちゃ色気漂っているってことなので、比較的可愛いデュラハンだと予想します。はい、首がないってことなんですが、デュラハンって首を小分けに抱えているケースも結構あるみたいなので、ナイトさんもね、このタイプにしちゃいましょうか。男性で色気をどこに表現するか悩みどころなんですが、これはですね、ヒゲでしょ。ヒゲはね、男性ホルモンが旺盛なことを象徴していますから、小脇に抱えている兜のデザインにもヒゲを取り入れていきます。首がないのにどことなく色気が漂ってきたような気がしますね。はい、いい感じです。それと中世の騎士ってことなので、鎧を着込んでいることが予想できますね。鎧ってね、線で描いていくのがすごく大変なので、この時点では外側の大枠だけを核に留めて、装飾や細かい部分は色をつけながら仕上げていこうと思います。描くものによって描き方を微妙に変えるのは結構重要ですね。さあどんどん行きましょう。次は着彩の工程に移っていきます。線を丁寧に描いていない分、ナイトさんは色で描いていくような感じで形を詰めていきます。でですね、ナイトに関しても色の指定はやっぱりないので、どうしようかなって迷うところなんですが、この方の場合にはおそらく紫がキーカラーになるはずだと結構序盤で予想つきました。っていうのはどういうことかっていうと、首がないっていうところで、いくらねジェントルマンであっても、存在自体はホラーであることから、全体的にね暗い色だと予想できます。あとはね、色気
っていうキーワードがありますね。色気や、あとは高貴であることを表現する色って、昔からね、紫って決まっているんです。なので、少し暗めな紫。これがナイトさんの全体的な印象だと僕は思いますね。はい。そうと決まったら、あとは簡単。全体を暗めのグレー、レザーっぽい茶色、そして裏地に紫を印象的にあしらいつつ、全体にカラーリングを施していきます。あとはね、やっぱりね、色気って顔がないとなかなか表現しづらいんだよな。なんかもうちょっと色気出せないかなって悩んだんですが、これがいいかもしれません。バラ。いや、バラの花ってね、なんかもうそれ自体が色気の象徴みたいな存在じゃないですか。異性に愛を訴えるために100本のバラを用意したみたいなエピソードもあるぐらいなのでね、そんなバラを利用しない手はありません。ロングコートにバラを彷彿とさせるようなデザインをあしらっていきましょう。よしよし、デザインが引き締まってきましたよ。さあさあ、イメージがはっきりしてきたので着彩がはかどりますね。ここからはキャラクターの陰影をつけていく工程です。陰影はね、キャラクターに厚みというか存在感を与えるような作業なので、陰影を入れた瞬間に、お、本当にいるみたいになってきたってね、絵が本当のキャラクターになっていくような感動がありますよね。存在感が出てくると、このキャラクターを実際に操作してゲームの中で動かしたくなってきますよね。リバース1999はキャラクターの作り込みにすごくこだわっていて、様々な時代背景や国籍を持つキャラクターがたくさん登場しますし、今描いているようなナイトのように人以外のキャラクターも多数登場するっていう面白さ、新しさが満載です。他にもね、なんと喋るリンゴとかテレビとかまでキャラクターになってるみたいです。え、テレビってキャラになるの？めちゃめちゃ気になる。はい。そしてモデルがいるようなキャラはその背景にもちゃんと気を配っていて、そのキャラの設定を厳守したコスチューム、そしてスキルの演出にも力を入れているとのこと。大事な要素ですよね。こだわった設定、作り込み、ゲームの世界にどっぷり没入できそうですよね。さあ、陰影をつける作業が終わったので、最後に仕上げをやっちゃいましょうか。さあ、もうすぐ完成です。胸元に赤いブローチを描いていましたが、こちらをバラのデザインに変更してみました。そしてさらに背景にも巨大なバラの花ですね。最初はね、真っ赤なバラにしちゃおうかなって思ったんですが、そうするとね、全体的に華美な印象になってしまって、ナイトさん自身が沈んでしまいそうだったので、生前思いを成し遂げられなかった実らぬ恋を彷彿とさせるような黒いバラをあしらってみました。きっとね、彼のエッチでおちゃらけたような言動は過去の悲しい恋のトラウマを引きずってのことなのかもしれません。しんみり。あ、ごめんなさい、完全に妄想でした。いかんいかん。最後にこの世ならざるものを表すようなスモーク、立ち上る炎エフェクトを追加していったら、私と永遠を共にしよう。プロなら1ミリも知らないリバース1999のキャラ、ヒントだけで完璧に描ける説、斉藤直樹よそナイトさんのイラスト完成です。いや、これは何とも言えない。自信あるっちゃあるけど、全くないとも言える。さあ、どう転ぶか。正解のナイトさんは、こちらです。いや。首なしって言いましたよね。いや、確かに首ないけどさ。いや、もう首だけじゃなくて全部ないじゃん。いや、めっちゃかっこいいけどね。いやー、でもかっこいい。見てこの所作。いや、美しい。首が描かれていないのにイケメンに見える。いや、めちゃめちゃ素敵なデザインです。私のような名もなき流浪の騎士を心よく受け入れてくださったあなたに感謝。許されることならば最後まで尽くさせていただきたく、角笛が鳴り響き、審判の日が来たる。ボンジュー、調子はいかがかな。あ、すごい、イケボだ。首がないのにものすごいイケオジを想像できる。いやー、ナイトかっこいいですね。
ナイトは体までもない。鎧は錆びることがない。一見真面目そうに見えるが、中世紀のダジャレ好きだそうです。このキャラも洞察2以降で大きく見た目を変えて、立ち絵もイラストもイメージがガラッと変わるということなんですね。攻撃力が超強いキャラで、このキャラも星6最高ランク、サザビーと同じく10月26日配信開始から限定アップガチャということなので、今が入手のチャンスですね。といったところで、リバース1999のキャラ、サザビーちゃんとナイトさんのデザインを予想してみました。いかがだったでしょうか？ブルーポック開発のリバース1999は、謎の現象、ストームによって、時間を遡ることを繰り返すファンタジーです。10月26日配信開始なので、ぜひ概要欄の URL からゲームをチェック。公式 SNS でも最新情報を発信中です。限定ガチャの情報もあるので、見逃さないようにしてください。この動画を見てね、プレイしてみたいと思ってくれた方は、動画下の概要欄の URL からぜひ情報をチェックしてみてくださいね。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。